皆さんこんばんは。国防ニュース最前線の時間がやってまいりました。今日も伊藤俊幸元会長にご解説をいただきます。よろしくお願いします。毎回同じ話をすると恐縮なんですが、もう引き続き今、話題になっているいわゆる有志連合コアリションどうするのかという話をちょっと続けていただこうと思っています。はいはい、コアリションって名前ってあんまり知られてないみたいですね。私たちちょっと当たり前の話してしまったかもしれないんですけど、もう一回ちょっとそのあたりもう一回整理しますかね。お願いします。はい、だからまあ今回トランプが言う有志連合に参加すると言って、はい、うわまたアメリカの軍隊にまた巻き込まれるというこうなっちゃってますけど、これを英語で言うと、これはね本当はコアリションっていうんですね。はい、いう単語なんですよ。はい、でこれが頻繁に出てきたのは、実は私がちょうどワシントンの防衛駐在官でいた時の 9.11 号ですよ。はい、だから 9.11 が起きて、あの日の夜と翌日かな、はい、私はペンタゴンから、うん、で当時柳井大使はホワイトハウスから、はい、それで、当時の小松公使って、例 の、 最後平和安全法制で亡くなられた長官いらっしゃいましたね。はい、あの方がちょうど政務公使だったんですよ。彼はそれこそ国務省から3人同じメッセージがアメリカから来たんですね。はい、それ何かというと、今回はその24人の尊い命を犠牲にされた日本という国 は、ね、はい、このテロとどう主体的に戦われますかと、そこについての方策をお聞かせくださいって来たんですよ。いやちょっとしびれますね。だからキーワードはだからその時に、で私はおっと思って、私はボランティアリーかなかったんですよ。だから自分の考えとして日本として主体的にどう思いますかって問われるんですよ。はい、でこれですぐそのままみんなシニアスタッフミーティングで大社とか入って、はい、で同じこと言うわけですよ。みんなこうやって言われたと。だからでその時に、あ、要するにアメリカがうんぬんじゃないんですよ。各国の主体性なんですね、キーワードは。はいはい、それぞれ主体的にどうするかをアメリカが聞いているというのがみんな頭が共通になって、まあ、これ日本政府にまず伝えましょうというところから始まったんですよ。でその翌日以降にどんどん今度逆にペンタゴンから聞こえてきたのはコアリッションというワードなんですよ。で英語能力ないから、コアリッションって確か連合だよなと。でごめん、で今までのマルチナショナルフォース、要するに特に日本で当時よく言われた多国籍軍とコアリッションって何が違うのとって聞いたら、多国籍軍は、まあ、ある意味アメリカの指揮のもとみんな言うこと聞いてくれと言って動かす指揮系統もバチッとアメリカが抑えるものなんですけど、このコアリッションは違うと、はい、よって立つ法律は各国なんだと、はい、各国の法律だと。だからそれから、まあ、専門用語で ROE ですよね、はい、武器使用基準も全部各国のもの、はい、だからアメリカの使用基準じゃないんですよ。この集合体の基準ではなくて各国独自の、はい、政策の中で参加してくださいと、はい、こういうことなんですね。でじゃあリーダーはって言ったら、これは参加してもらったら持ち回りにするからと、だから前も言ったように今の海賊対処の CD151 っていうのは、はい、日本の海将補がもう3人指揮官やってるわけですよ。司令官やってますよね。はい、だからその原型が突きつけられたのがちょうどもう2001年ですよ。はい、そうですよね。はい、当時大塚文雄さん、そうです、一番最初に、そうです、私がいる間に、はい、じゃなくてちょうど私が出て、はい、その後に阿川直之さんつって、佐和子さんのお兄さん、あ、はい、阿川博之さんの息子さん、息子さん、で当時慶応の教授だったんですよ。はい、で国際政治学科、の教授で、はい、で、ちょうど加藤大使に壊れるような形で柳井さんから加藤大使があって、はい、で政務公使っていうか公文公使かな、公文センター長で来られてて、で私はちょうど入れ替わりだったんですよ。うん、でその後も候補者やってたんで、結構裏ではつながったんですよね。はいはい、でそうしてる時にちょうど日本も次はイラクだと、いうことで、フロリダに中央軍という、はい、まさにあそこの中東を睨んでる統合部隊があるんですね。はい、だから、中東にあるんじゃないんですよ。はい、フロリダになんとあるわけですね。ディズニーワールドのあるところですよ。はい、でそこにあって、はい、でそこの中央軍司令部には広い駐車場がガラーンとしてるのがあって、はい、
そこにいわゆるあのアメリカ人の映画によく出てくる、はい、トレーラーハウスってあるじゃないですか、はい、ダンプカーの後ろにバーッと流れつけて、あれがドーッと100何個並べられたんですよ。でこれが各国がそこに入って連絡員がですね、でその中の一人が2番目に行ったのがその大塚海夫っていう。2番目だったんですね。そうです、あいつばっかり目立ってますけど。すいません。そうそう言って、で彼がその阿川さんに一回見てくださいということで、はい、ここに大使館から来てもらって見ていただいた結果、阿川さんがそれをね、確か雑誌は忘れましたけど、ボイスか正論かなんかそういった雑誌に初めてここのタンパにおけるコアリションビレッジって言ったんですけど、はい、このいわゆる、を書かれたんですよ。でその時にあの方文学者だからですね、つけられた日本語がまさに今回のこの有志連合なんです。阿川さんが命名。そうです、でもマルシー阿川さんが書かれたと私たちね、はい、あ先に有志連合ってちょっと聞いちゃうと、はい、多国籍軍とごっちゃになっちゃいますけど、はい、先にあってたのはまあコアリション、私たちもだからカタカナでね、だから僕、全然能力ないから語学能力ないからもうカタカナでコアリションとしか書けなかったの。だから公伝で今回はコアリションがコアリションでコアリションでこういうものだって言って一生懸命公伝で説明してたのね、はいはい、有志連合の発想だからそうです。だから大塚海夫さんってだから伊藤さんだったのか、その前の人って、あちょっとごめんなさい、そういう一茶の方がいてたんですか、ね、どうした分だよ、あ、そうか、横相関さんっていう方とね、うん、大塚さん、まあ、個人名であれなんですけど、うん、そういう一茶の方なんですよね。そうですです、僕はだから帰って直訴として、はい、あそこに出すべきだと言って、ね、初めて言ったのがそのやどうした一茶が言ったんですよ、はい、でその後の次が大塚一茶、はいはい、は、うん、コアリションって言葉しか多分言ってなかったんですよ。そうです、その後なんか徐々に有志連合ってどこかの時から出てきたんですね。一言で言うと阿川さんですよ、はい、あそうなんですね。阿川さんが本にきちっと書かれて、はい、で英語の訳で言うとコアリションでは単に連合とかで訳されてるんですね。あだからそこに今言ったように各国の志のもとに主体的に手を挙げて参加するものだから、はい、要するに志のある連合なんだよね、うん、ということで阿川さんが有志連合とつけたんですよ。だからこの有志の一言、この二文字ってものすごい意味があるのに、いいんですね、全然今誰も知らないからピンとこないままの会話でしょ。しかもこのわざと有志というのがついてるのは各国の主体性ですよと、うん、アメリカに言われてやることじゃないんですという枠組みですと言ってるわけですよ、これ、ね、しかも今回新しく募集しますっていうイメージがあるようですけど、そんなわけがないんですよ。だってここにあるからすでにもう活動しているものなんだから、逆に言うとその声かけられた国々が頭クエスチョンなんですよ。だから要するにここに来て何回も何回もなんか協議を重ねてるでしょ、あれは私もそうだったんですけど、いやだから今ある有志連合コアリションと前トランプさんが言う有志連合ってどういう関係なのと全然理解できないんだけどっていうので、多分みんなそれでクエスチョンを投げつけてるんですよ。だからそれを整理、ね、要するにうんって言って、多分説明するアメリカも困っちゃってると思うんですよ。それも大変な役割ですね、ポンペオさんとかも、ね、私に言わせれば分かりやすく言うならば、このアデン湾の今この海賊大将やってる、ここ151という日本もやってるでしょ、はい、海賊大将でここの何ですか、ホルムズ海峡と、はい、からここの湾内、はい、ここはもう今や152というこの一つが全部守ってるんですよ、はい、前回は158って話をしたんですけど、はい、あれは海賊大将すぐやった頃の状態だったんですよ、はい、イラク正面に一つもう一個あったんですけど、はい、これもなくなってこれ全部152という枠で、はい、これはパトロールをやってるんですよ。ただ護衛をやってないで、その結果例えばリンバックメインが爆発したとかっていうのも、はい、すぐ急行したでしょ、各国の軍艦が、はい、アメリカだけじゃなくて、はい、だからそれは152がやったんですよ、うん、パトロールしてるから。でそれで行ったんですね。でこれより南側は全部150なんですよ、はい、でとなると今回ホルムズ海峡とうんぬんっていうでしょ、ってことは152を強化しましょうというにほかならないわけですよ、知ってる人間からすると、それ以上でもなくそれ以下でもなく、はい、でただこれはパトロールミッションしかなかったから、うん、プラスその護衛して各国の船は護衛してくれっていう、はいはい、だからこれに護衛エスコートがくっつく形になると、はい、でもこれってやることは自分の船を守るんでしょ、うん、コアリション関係ないじゃんとそもそも入ってるし、で情報もらえるんですよ今だって。あ
そう、日本も、日本も、そうそう、日本も、だからイギリス、イギリスなんかここのミニプレイヤーだからね、150人の。なのに今回一席出しても応援者したでしょ。だからあれが普通なんですよ。そうなるとやっぱりトランプさんの性格っていうか、まあ、そこがちょっとやっぱりネックかもしれないですよね。多分よく細かく整理されてないままに、あれはダウンフォードも、というその共産党議長も最初のイメージは多分150人の強化ぐらいのイメージなんだけど、それは新たなコアリッションだって言っちゃったから、そこにそれを踏み絵にするみたいなことで言っちゃったでしょ。あれがちょっと武装でしたよね。ちょっとね、うん、やっぱりトランプさんも喧嘩越しのツイッターかなんかちょっとしそうですしね、そうすると余計にやりづらい、ね、今一番困ってるのはイギリスなんですよ。そう、結局独自で出したでしょ、うん、今もう独自で護衛始めエスコート始めましたよね、はい、あれ何かというと、要は日本ではすぐイランは友達なのにね、はい、またアメリカとまた切磋琢磨状態になるというけど、日本以上にイランにとって大事な国はイギリスなんですよ、はい、あの枠組み合意も維持しようとしてるのはイギリスだし、味方なんです。そうです。でもその船のそのタンカーを打破したでしょそこがそこがむちゃくちゃなんですよ、はい、であれってもともとはイギリスの近くにあそこバミューダ海峡ってあるじゃないですか、はい、バミューダじゃなくてジブラルタル海峡、あそこにジブラルタル国があるんですよ、はい、であそこが打破したんですね。違反してるということで、そのシリアに対するEU の規則違反かなんかで、はい、制裁違反かなんかで捕まえたんですよ。でもその時捕まえた時って、はい、これがイランの船って知らなかったんですよ。あ、旗も上がってないし、うん、積み荷検査した時も、積み荷の中身もイラクの油だったんですよ。だから全然イギリスはイランのつもり全くなく捕まえたのに、なぜかびっくり、なぜ分かったかというと、イランの外交官がけしからんって言ったからですね。でまさかのイラン外務省から抗議が来るって夢にも思わなかったんですよ、イギリスは。で、直ちに返せと。で、返さないとお前らに報復するって、お前らの段階やっつけるとか、もう脅しを始めたんですよ。で、それでもまあ152という枠でパトロールやってるから、だからパトロール強化ぐらいしてたんでしょう。そうしたらまさかのホルムズ海峡に入るところで、だから南から入っていくところですよ。だからあそこには、ね、確かに軍艦いないんですね。でそこで入り口が間違ったと、入り口と出口間違ったとかですね、あれば何かの事前の無線をしなかったとかしたとかなんとか、もうこんなちっちゃいんですよ、ね、それで、軍艦が行って、軍艦というかイスラム革命側とか行って、ヘリコプターがガーンと強制着陸に乗って、で捕まえちゃったんですよ、もうあれこそ国際法違反ですよ。あれはちょっとね、びっくりですね。そんなナビゲーションですからね、後方ミスで、国の船捕まえるってありえないんだけど、やっちゃったわけですよ。でそれで何が起きたかというと、イギリス政府大詐欺になるんですよ、はい、だからあんなに警告されてたのに、何やってたんだって言って、与党今のプレジットだけでもブルブルしてるのに、さらにこれも失態ってなって、もうグレグレだったんですよ、政権で。すぐにもう船出す、イギリスをね俺が守るって言って、一石バーッと託して今行ってるんですね、という流れなんですよ。だ日本以上にすっごいイランにとって大事なイギリスの財源になるんですよ。そうですよ。しかも日本だってやられてるわけですからね。そう、実際爆破されますね。やっぱり安全を確保しなければいけないっていう正当な理由は、だからそういう流れの議論のはずなんですよ、これ。イランに何でもいい顔しなきゃいけないとかして、それはまあ外交政治で適当に考えといてた話で、現実に起きていることは、それこそ上院の命と、はい、それからそこに安定的なこの石油の供給の確保でしょ、そこをなんで誰も議論しないのか、不思議でしょうがないですよね。で本来やっぱり保険料も上がったりとか、やっぱり経費がかさむようになりますから、人件費も上がりますし、本気に日本経済に来ますよ。いや、ガソリン代だってやっぱり上がりますしね、はい、今起きてるのは、でやろうとしてるのもね、実際タンカーって1日2隻なんですよ、ああそのね、やっぱり8割の石油って言いますけど、すごい量だから、1日2隻ですか、2隻なんですよ。だからその間に1隻の護衛艦が入って、こうやってやればいいんですよ。で実際イギリスはそうやって守ってますから、はい、だから前と前のタンカーの間に1隻軍艦が入って、こうやったらもうイスラム革命があると絶対手出しませんよ。やっぱり軍艦がいるっていうのは大きいですからね、軍艦っていうのは国家だから、はい、これは2つの意味があって、だから何かあったら僕に交渉しなさいなんですよ、はい、軍艦に。軍艦の艦長なりとやろうとなるんですよね、はい、もし他国が言うなら、うん、もう一つこうやってるってことは、いやいやこの2隻のタンカーは絶対悪いことしませんから、うん、それは日本国が保証しますって言って動いてる人になるから、うん、だから大きな意味があるんですよ。
ちょっとやっぱりまあ行くということに仮にまあするとして、そのイギリスなりまあインドとか、まあみんな独自に行っているっていう形を取ってるので、日本としては同じでしょ多分、うん、なんでさっき言ってるように152という、はい、パトロールグループもあるんですよ、でそれは強化するんだけどしてもいいけど、まあそこに日本がわざわざ行くというよりも、あのイギリスが今やっているようにエスコートですよ、はい、直接エスコートに参加する、うん、はい、で今イギリスはそれをもってアメリカがうんぬんではなくて、他のだからあの維持しようとしますよね、うん、あの枠組み合意を、はい、それはドイツとフランスでしょ、そういうのも含めて欧州にやっぱり僕たち自分たちの船をエスコートしようじゃないか、自分の船を追ってでイギリスが言い出したんですよ、うん、だからもうあのトランプうんぬんラインよりも、もう独自でエスコートの方の声のが自然に多くなってるんですよ。そうするとトランプさんがなんでこっちに参加しないんだみたいな機嫌を損ねるみたいな、いやだからそれはとっくに入ってますから、すでにみんなここのコアリション有志連合にドイツも連合みんな入ってますからねと、何を今更言ってんですかと、でトランプさんもしかしたら知らなかったんですかって言いたいぐらいですよ。あのなんか日本人の感覚としてはこうね、トランプさんが出したあの署名に欠板状でもなんか押さなくちゃいけないみたいな感覚、赤穂浪士打ち入りじゃないんだからね感覚なんですけど、現実からまあ引っ張ってくればあ入ってますけど、はい、みたいな感じで、韓国みんなその感じだと思いますよ。そう韓国も入るだから、何何だから韓国サッと出すでしょ、そう当たり前ですよ、ね、自分の単価を守るためにピュッと出す、だから何でしょ、だって何されるか分からんわけですから、だからそれに対して、アメリカと両方いい顔しなきゃいけないってだから自分の国の船を自分で守る何が悪いんですか、有志連合ですから、はい、志は主体的に各国がやる連合だから、それこそ矛盾するんですよ、うん、アメリカだってそれでお前アメリカの言うこと聞かんかいって言ったらそれじゃあコアリションじゃないじゃないのって話ですよ。 そこそうやって言えばいいだけですよ。誇張されてる部分をちゃんとこう根回しをして、イランにも私がもし現役の駐在部官だったらそうやって言ってますよ、アメリカに。やっぱりそういうこうコネクタっていうかネゴシエーター多分やってると思うんですよ、今の駐在部官だって、防衛駐在官だってね、うん、はいはい、そうですよね、うん、担当同士だったけど今だって出てるのに何言ってんのこの、うん、この今回急に上から降ってきたのはって言って、そうすると多分ねアメリカの軍人たちのカウントパートたち、いや俺もよう分かんねえって私の経験則から言うとそんなことよくあるんですよ、もうそういうふうに見えてしょうがないよこれ、まあ、生きるペンタゴンの会話死ぬべきかみたいなぐらいのなんかジレンマに陥ってるみたいな感じ、ないないない現場そうじゃないんですけど、うん、まあ、そこは別にいや しれっとっていうわけじゃないですけども、まあ、各国主体的に出る枠をコアリッションといい、はい、だから直樹さんが有志連合、うん、志のある国々の連合体と言ってつけたんですから、うちはこうします、うちはこうします、それがコアリッションでしょ、以上ですよ。でそもそも情報共有は今もできてるから、うん、あそこのコアリッションの中で何のデメリットもないですよ、まあ、イランもただね反対してる、だからそれはトランプが言うコアリッションにはでしょ、はい今まで通りの枠でやっておりますっていう。そうですね。今まで通りの枠で、かつ自分の日本の単価をいろいろありましたから守りたいと思ってます。以上です。やっぱりトランプ大統領が若干事態をややこしくしているっていうのは、一言ですね。そうですね。あるようですよね。大体もともといきなり年抜けちゃったしね。もうちょっとヨーロッパと年を西洋と言いたいでしょ。やっぱり、まあ、もちろん海上自衛隊の、まあ、本当に今の限られた資源で、ね、やりくりするとか大変さもありますし、あとは何も、まあ、海賊大将の船を回しゃいいと思いますけどね、まあ、そうですね、あと消火器もありますからね、はい、具体的にやっておりとしてはそれとその業界側のですねやっぱりニーズっていうのもなかなかちょっと出てこないんですけども、もともと海賊大将の時はね、なんだかんだ言って最後はあの船主協会の皆さんが、はい、ぜひ護衛艦で守ってくれというのがあって、でもこうなってですね、今だってベタベタって言ったらあるんですけど、いやいや結構仲のいい関係ですもん ね、 やっぱりその雪解けもありまして、はい、その経緯についてはねこの前の番組をご覧いただければと思いますけれども、はいはいはい、まあ、そういう意味ではやっぱりその業界の側からまあニーズが出てくるっていうのは非常に理想的、まあ、分かりやすい柄にはなるんですけどね、やっぱ経済界とかですね、はいはい、だから本来は自分たち守るべきなんですよ、はい、だから例えばラウドエルラウドって言ってですね、声がガーッとでかくなって武器になるんですよ、声が、はい、
それぐらいだから海賊がこうやってわーっと動けなくなるぐらいの、そういう装置だとか結構対策装置あるんですよ。でまして出航前に船に変なもんつけられてないからね、あのもう常識ですよ。だからあの連泊バインが出てきた時に皆さん初めて聞いたでしょ、僕元クレス王官からするとうちの、あの潜水員たちはあれの除去訓練をやって臨時義務でアデン湾とかに行かせてる船に臨時義務で乗せてんだもん、だから必ず港から出航する前は潜水作業やって、ああいうのつけられてないかねチェックして OK ってやってから出航するんですよ、だからタンカーだって本当はしなきゃいけないんですよ、だけど今の様子だとそうじゃないんで、あるならばそこまでできてないとするんであれば、まあ護衛をするという選択肢も十分あるということですね。まあ、国としての姿勢も問われますから ね、もちろん民間のねそういう軍事会社なんて外国にはたくさんありますから、そういう、まあ、ところにはお願いするという手もありますけど、お金がすごくかかりますから ね、そこをどうやってサポートするのかというのも、ね、P3C もいますしね、いますか、近くにいますね、結構そのためにいろんなアセットがあるわけです、使えばいいと使えたらいいと思いますけども、また解説をお願いします。今日はありがとうございました、ありがとうございました。